駆け抜けていくんだ。だけど悲しい噂を聞いた。あの子が選んだなんて嘘さ。時の愛が脳が届きますように。
12月はこれで僕出るの最後なので、3年生の方とかにちょっと一言ありがとうございますっていうことを言おうと思ってて、自分はなんか銀杏ボーイズとか好きだったけど、高校の時はそういうの好きな人とかいなくて、それでずっと一人で弾いてて、それでなんかそういうもんだと思ってたんですけど、こうやって大きい音出してなんかいろんな人に見てもらうのっていうのがすごい楽しいので、そういうのを僕にもさせてくれてるので、それで可愛がってくれて3年生のおかげで、1年ぐらい楽しかったです。ありがとうございます。けど自分はあと2年ぐらいあるので、もっと頑張って歌も上手くなってギターも上手くなって、3年生より上手くなれるように頑張ります。ありがとうございます。あと2曲やって終わります。愛しい
Yeah.
とうございました。